風が、どっちだこれ、右から左、フロアだと思った。うーん、ちょっと回ってるけど今はアゲンストっぽいですか。うん、風がちょっとぐるぐる回ってます。すごい緊張します。まだ緊張してる。うん、やっぱすごいよね、どんどん狙ってくるし、プロテスト受けてる、うん、レベルだからね。ねえ、そうだよね。潮田さんもなんかこう懐かしいんじゃないですか。そういうジュニアの頃の感覚というか、ジュニアの頃の感覚なんか呼び起こされちゃったりして。呼び起こされる。ナイスショー。お、ナイスオン。やっぱりさ、あれだよね、スキンで戻ってくるよね、パワーなのかな。え、たぶん柔らかい。グリーンが。グリーン、グリーン、はい、あんまそんないつもそうでもないよね、はい、あ、そうなんだ。グリーン柔らかい、たまたま、うん、あ、アゲンストだからたまたまと。なるほど、うん、ナイスショー。あ、ちょっと風に、風に、おー、ナイスです。乗りました。はい、歩数測ります。あさん、2人とも歩数測ってる。2人とも交わった。塩田さんは下りのスライスライン11歩11ヤード。あと最近気をつけてるのは打ち急がないので、意外と一周ぐるっとカップを囲んでぐるっといろんな方向から見るとイメージが湧きやすくなるなって、うん、今までは結構後ろからしか見てなかったりとか、ちょっと打ち急いでた部分もあるんですけど、最近はちょっとパターがダメだなと思うことがあるので、それは注意してます。反対側から読んでます。これ上りですか。はい、上りです、うん、上りです。届け、届いた。強気で来てます今日は。すごい、塩田さんもまずすごいって言ってしまうぐらい。マジ欲しがってる。欲しがってる。まだ3ホール目だよ。早い早い、抑えろ抑えろ。2人のちょっとスライスでいい。理想は30センチぐらいオーバーして。今日は隙を見せない美穂ちゃんです。
ないっしょ。おお、めっちゃ転がってる。ナイスです。はい、ありがとうございます。なんか私もアドレナリン出てる気がするなんかドキドキする。あのね、カメラ撮ってる時はお腹空かなくて、二人だったらお腹空くんだよね。集中してる。そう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 、何の話すること自分のお腹空いてる話朝ごはん食べてなくてね。どうですか、二人とのこう、うん、自分このコース回ったことあるから分かると思うけど、はい、このなんか違いというか、うん、いやー、なんかやっぱ二人ともやっぱドロー、うんうん、ヒッターだから憧れのね。そう、なんかね憧れのね、ゆっこの大好きな、見ててなんか、いや、もうなんか、もうなんかって感じ、すごい。あ、かん、かむるよ言葉にできない。言葉にならない。なるほどなっていう、右、右を怖がってない感じよ。あ、うん、うん、ね、なるほど。みおちゃんとか逆に左、ちょっと怖かった、ね、左の方がやっぱ怖い、ね、気になるよね、うん、そうなるようになりたいです、うん、残り大体もう150から、はい、ピンはマイナス7ヤード、うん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 、ちょっとフォロー入ってるので、はい、140ぐらいピンまで。140ぐらい、うん、ただちょっとライが悪いよね、つま先下がり、はい、ちょっと右、うん、スライスしやすいのかな。ヘッドアップしないように練習したいと思います、はい。ナイスショー。おお、もうちょっと、おお、ナイスオンです。ナイスオンです。すごい、こういうつま先下がりの時でも右、ちょっと右向いてドローを打つイメージなんですか。うん、もう自然とドローは出ちゃうので、すごい、つま先下がりの時は本当にもうヘッドアップしてこう、はい、足が伸びないように、それだけもう頭を残して、ここだけインパクトだけしっかりするように注意してます、はい、すごい、なるほど、つま先下がりでもドロー意識して打つんですね、うん、私絶対できないなそういうとこだよな。さあさあさあ、特に何の何でもないライですね笑われた何でもないライから、ワイヤーが立ってる。おお、ちょっと来てますね。来てますね。なんか朝練したんで。聞いてる？朝練聞いてる。なんかちょっと人が向けた感じですか？まあでもまあいろいろやってはいますけど。うんうんうん、あと来月台湾の QT を受けようかなと。おう、それはまたちょっとどういった心情の変化で。と来年から日本 の, その女子ツアー 女子 の, その試合の制度が変わって、うんうん、QT がプロのライセンスがないと受けられなくなるんですよ。だからもうプロテストしかすごいこう公式の大きい試合がなくなっちゃうんで、やっぱ試合感を試合慣れするためにもやっぱな何がしらないと、だからなんか台湾 QT 受けたいなと。それに向けてじゃあ今着々と仕上げて準備中、準備中前だ。試合の時とか、うん、その、ま、同伴者の方がこう調子いい時って、うん、自分はどっち側になります。あ、これについていきたいか、あ、焦っちゃうか、なんか、うん、あのね、両方考えないかも。あ、もう自分は自分で、相手に振り回されないで、あ、すごい、なるほど、自分は自分で、はい、うん、なるほど、そうやっていきたいなと思ってるけど、はい、実際やっぱりちょっとドキドキしちゃうけど、うんうん、なるほど。だって今のパター、美穂ちゃんはさ、はい、あの当てて入れに来てるから、うん、はい、あ、今日ちょっとガンガン攻めてるなっていうのがあるので、だからちょっとあの乱されないようにしたいと思います。はい、頑張ってください。はい。はい。
みほちゃんの方が縦距離があります。塩田さんの方が全然横ですね。ただみほちゃんは今日この同じラインのパットが多いから結構いい感じに強気に打ててるから、これもガンガン狙ってくるんじゃないですかね。下からはやっぱ狙いやすいのかなと思います。上りのフックラインこういった感じにね打ってくるんでしょうかね。全然曲がらなかったかもな、今の見てると。お、なんなんすか。え、ユニクロ。めっちゃ動きやすそう。真似しよう。レギンスパンツみたいな。レギパン？はい。なんかめっちゃ伸びる。あ、いい。ヒートテック？へえ、あったかいんだ。ちょっと今あんま分かんないですけど。いいね、ちょっと真似しよう。123フォローです。いい感じに日差しが。大きかったかな。山根さん結構フォローだったね。でも捕まっちゃった。捕まっちゃいました。下りパッド上から初めてです。今日初ミス下りの。そうだね。ナイスショーン。いい感じ。ナイスショーン。来た？近い近い。来た？やばい。ナイスショーンです。ありがとうございます。打った後にも。ってなる。もうね、ツーダウンしてしまったので、ここからマクします。はい。そうですね。鼻垂れちゃうとね。はい、ね、鼻垂れちゃうとね、早く勝負ついちゃうから。そうですね。はい、ちょっとでも頑張ります。はい、今結構ベタピンチャーじゃないですか。こういう時って、まあ、結構よく私の場合はうわチャンス来たみたいな感じでちょっと浮き立ってしまうんですが、翔太さんはこういう時は内心はうわチャンス出た来たと思って浮き足出します、うんうん、だけど、はい、だけどなるべく表情に出さないようにして、やっぱり18ホール長いので。そうだよね、いい時もあれば、うん、悪い時もあるし、うんうん、あの距離も外すことも可能性としては全然あるので、あのこの歩いてる間に心を落ち着かせるかも。だからやっぱりカートに乗らないっていうのはそういう意味でもちょっと冷静になる時間があるよね。なるほどね。じゃあ今の間にこうグリーンに乗るまでに冷静に冷静になって、そうもちろん慎重に、うん、打った時はよしって思うけどね。さあこの位置につけました。チャンスです。
曲がって曲がって、うん、ナイスタッチナイスタッチ、思って回らなかったね。カップ外さないでいきます。ナイスパッ、久々にあれぐらいのパッと打った気がする。緊張した。あ、そういうのもあるよね。なんかずっと歌ってないで、最後ここぞって時に上からとか打ってもらうみたいな。よいしょ、うんうん、左ヘアウェイっぽいです。次、はい、雲ではフリーウッドで、はい、ちょっと右から回していきたい、はい、結構左に転がりそうです。ナイスショー、ドロー、はい、ありがとうございます。なんじゃこりゃ、ね、スーパーナイスショットです。ありがとう、長いね、すごすごさあ、ちょっとみほちゃんはラフ、すいません、27度ください。塩田さんのナイスショットを見て27度くらい、はい、手離した、うん、同じような位置ですね。なんで今手離したの？なんかちょっと気持ち悪かったね、ちょっとが。あれやっぱ離すことでちょっとやっぱ曲がりも抑えられる。いやー、どうなんですかね。たまによくプロとかで見るじゃん、あの、はい、パーン打ってさ。でも離すのもインパクトで離してるわけじゃないから。あ、どうだろう。なんだろう。でもなんかよくわざとそうするプロもいる。あれ抑えられたのかもしれない。引っ掛けがいないけど。なるほど。いや、わかんない。わかんない。チェーン放送の足みたいな感覚かな。何でしたっけ。それと同じ感覚かな。かもしれない。決して仲悪いわけではないですよ。仲はいいんですけど、真剣目に撮ってるから、ちょっとあんまり二人を会話させないようにしてるだけで、本来はそうではない。見立ててるだけです。あの二人全然会話しないですが、柔らかい女怖い。さあ、みほちゃんの三打目。見てこれ。ちょっとトップしたかな。まあ、まあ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 。ミスショットしてしまった。トップですか今の。どうですよね、音が。パターでカバーします。試合の時とかも結構やっぱ相手のショットとか見るんですか？まあ今日は私もちろんボールの行方とかは見てますけど、じーっとはあまり見てないです。なんかふわっと。そうですね。
とピンが11ヤード奥なんで、はい、よくこうちょっとでもショートすると、うん、あの段からこう落ちちゃう、一気に落ちちゃう、うん、大きめかなっていうクラブで、うん、なるほど。ナイスオンです。おお、止まった。ナイスオン。止まった。よかった。これも右アプローチも基本的にはドロー感覚で打ったんですか。あ、もうね、勝手に全部ドローが出ちゃって。そっか。右に打ち出して戻す。もうね、これは自然に体が覚えてるというか。なるほど。すごい。どうですか、初潮田さん。え、でもなんかイメージしてた通り。通り。そのまんま。はい。まあでも一回合ってはいるので。はい。しっかり話したり、まあラウンドとかは初めてですけど、おしとやかな、そうイメージ、まあ、歯医者さんだからね、歯医者お医者さん、先生、先生です、先生。普段だったらアプローチで行くんですけど、今日結構ロングパットしてるんで肩出てうんうん、うん、確かにここからあんまりパター使ってるの見たことないかも。いいんじゃないですか。いいんじゃないですか。今日タッチ合ってますね。すごく。2回ぐらいめちゃめちゃ強かったですよ。どちらかといえばスライスの方が強みであるんですけども。砂見えます。見えます。これがつかなくなってきたら相当早いです。今日まだ砂が入ってるんです。上りのちょいスライスラインです。惜しい、ナイスです。おいしいです。みおちゃん、バーディーじゃないと勝敗がつかないって緊張するよね。すごいレベル。あと私が崩れるか、イコールじゃなくてイーブン、イーブン、ずっとイーブンが続いてる。